今年のテーマは誇り。誇りをつなげ、未来をつむぐ。そんな人々の生き様を薄が流に表現いたします。私ここで会場に集まりの皆様、こんにちは。皆様、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よっしゃ、参ります。天下太平、世は質素倹約の時代。より逆らい奮い立つ我藩主徳川宗春、我あちの栄華を導かん。時は今後我が国名古屋、宮城の地域な金の差し大将くわゆめいさん、あとはよやせ芸どころ名古屋国にあり、上の都名古屋の地に舞う。ありがとうございました。ありがとう。